さんこんにちは、山本和子です。今日は着物で今日配信していこうかなというふうに思います。今日もね、スナック和歌子でやっていきたいと思います。またなくなりそう。飲みすぎです。はい、連日飲んでおります。もうすぐなくなる。今日は、京都観光と、あと歴史とか、あと建築庭園とかね、あとはその文化とかそういうものを結びつけて考えてみたっていうテーマでやっていきたいと思います。はい。まず、島原から。島原って聞いたことありますか？京都駅からそんなに遠くない地域にあるんですが、私島原初めて聞いたのが中学生の時の大河ドラマの新選組で、島原って言葉初めて聞いて、あ、そうなんや、みたいな感じで、ちょっと憧れの地、みたいな、その、新選組ゆかりの地ってことで、行きたいなって思ってて、で、その京都に引っ越してきたのが、2013年なんですけど、2013年に引っ越してきて、初めて、行った観光地、京都の観光地が島原だったんですよ。だから、私の残ってる写真のデータの一番最初に、島原の写真が残ってます。京都の島原は、豊臣秀吉の時代に起源を持つ日本最古の皇居花街です。正式名称を西新屋敷と言います。島原は、公家や武家など、当時の上流階級をもてなす特別な場所でした。島原の最高位の女性を太夫と言い、高度な教養や芸事を身につけていました。幕末は新選組や尊王攘夷派の志士たちが密談を行う拠点として利用しました。現在も島原エリアには炭屋や和違い屋など貴重な建物が残っています。とのことです。はい。炭屋と和違い屋は残ってるんですけど、それぞれちょっと現在では役割が違ってて、炭屋は現在美術館ってなっていて、で、和違い屋は現在も残る太夫さんと一緒に芸事で遊ぶ、お店として営業されていて、私、その和違い屋さんは行ったことないんですけど、炭屋さんには行ったことがあって、なんかね、定期的に勉強会、ワークショップみたいなのが開催されていて、京都の花街の文化とか歴史を勉強するワークショップに参加したことがあるんですが、その時ね、言われたのが印象的だったのが、なんか結構、おじさま、紳士の方が参加されることが多くって、で、私だけだったんかな、女で。しかも、めっちゃもう若いみたいな、もう、今よりも13年ぐらい前だから、だいぶ昔なんですが、参加したおじさまに言われたのは、あんたみたいな子が、なんていうの？花街に興味持つのって珍しいな、みたいな感じで言われたんですけど、でも私、舞妓さんになりたかったからなーみたいな。なんか、そう、私、舞妓さんになりたかったんですが、結局ならずに大学進学したので、結局ならずっていう感じなんですが、そういうなんか、花街とか、女性がどういう風に時代を生きてきたかっていうことにすごい興味があって、はい。では次ですね。次は南禅寺です。南禅寺も、もう2013年ぐらいに初めて行ったんですが、当時全然人いなくて、もう写真撮り放題だったんですけど、その数年後ぐらいに、なんか改めて友達と、南禅寺行ったらもうすごい人、みたいな。南禅寺は鎌倉時代後期の1291年に亀山法皇が自身の利休を禅寺に改めたことが始まりです。今回は南禅寺と歌舞伎の関わりについてお話ししたいと思います。南禅寺の三門は知恩院三門、東本願寺御影堂門とともに京都三大門の一つに数えられています。現在も楼上に登ることができ、
京都市街が一望できます。この南禅寺の三門は、歌舞伎の演目、三門五山の霧の舞台として有名です。天下の大泥棒、石川五右衛門がこの三門の路上で桜を眺めながら、絶景かなと見栄を切る名場面が広く知られています。南禅寺のすぐそばには琵琶湖疎水が流れています。琵琶湖疎水は琵琶湖の疎水を京都市へ流すために作られた水路で、明治時代のロマンあふれるレンガ作りを楽しむことができます。南禅寺周辺では湯豆腐が有名です。京都の清らかな水と気候に育まれた美味しい豆腐が参拝客の間で評判となり、名物となりました。私も、南禅寺の門に登ったことがあるんですが、その時ね、桜の時期じゃなかったんで、ちょっと残念でした。でも、京都市街一望できて、すごい、見晴らしは良かったです。はい。では次ですね、法然院ですね。法然院といえば、門がね、苔むしていて、すごいね、風情のある門で、門から法然院入ると、白砂で、私が行った当時は、長方形の白砂で、彩られてたっていうか、形作られてたんですけど、他にどんな形があるのかあんまりよく知らないんですが、私が行った時は長方形の白砂2つでしたね。で、やっぱ季節ごとによって、その白砂に描かれている内容が変わるみたいです。たまにっていうか、いつもやってんのかな、定期的にいろんな展示がされていて、私が行った時は写真展みたいなのをやってて、全国津々浦々いろんな特にお寺を撮影してきたフォトグラファーの方が写真展やってて、いろんな写真がお寺のね写真展示されてたのを覚えてます。はい。では法然院の解説いってみたいと思います。法然院は哲学の道の途中にある浄土宗系の単立寺院です。法然院には史学者の内藤湖南やマルクスを研究していた経済学者の川上はじめ、小説家の谷崎潤一郎や粋の構造を書いた久喜修造などのお墓が数多くあります。法然院で有名なのは本堂で毎朝行われている参下です。板間に25菩薩を象徴した25の聖火が置かれます。ちなみに25菩薩とは臨終の際に阿弥陀如来と共に雲に乗って迎えに来る25体の菩薩の一団のことです。法然院には山門をくぐった両側に森砂があり、それらは白砂壇と呼ばれます。白砂壇は季節や行事に合わせて水や草木の模様など美しい砂紋が書き換えられています。法然院って、哲学の道を行った途中にあるんですが、左京区にあるので、やっぱり京都大学が近いから、それで哲学の道っていう風に言われたのかな。その哲学を考えながらね、歩いてた人がいたのかな。西田喜太郎さんとか、多分そうなんじゃないかな。由来してるんじゃないかなというふうには思います。はい。次は仁和寺ですね。仁和寺は、仁和寺だけの解説動画を以前作ったことがあるんですが、その時に、私が一番印象的になったことをお伝えしたのが、仁和寺の建物の装飾がすごい丁寧で、雅な感じ、細かい雅な感じがすごい印象的だったっていう話をしたんですよ。では、仁和寺の解説いってみたいと思います。仁和寺は真言宗御室派総本山のお寺です。仁和寺の金堂は国宝で大理紫神殿を移築したものです。
ちなみに金堂とは寺院において本尊を安置する最も重要な建物です。仁和寺の本尊は阿弥陀如来です。仁和寺の庭園は南庭と北庭の2つからなります。南庭は左近の桜、右近の立花で知られており、北庭は智泉庭園です。仁和寺の桜は特にお室桜と呼ばれており、国の名勝に指定されています。今回は仁和寺と工芸の関わりについてお伝えします。江戸時代前期の刀工、野々村仁清は、仁和寺の門前にお室窯を開きました。これが京焼の歴史の大きな基盤となっています。野々村仁清の仁は仁和寺から取られたものであると言われています。